はい、ラーメンさん、こんにちは。ゆずひこです。それでは今回なんですけども、ファインペイ追加情報、ファインペイでファインマ T カード会員限定特典が完全終了のお知らせということで、前回お伝えしたファインペイについて少し追加情報がありましたので、そちらについてお伝えしていこうと思います。まず前回上げた動画で、視聴者さんからコメントで、ファインマにポスターが貼ってますという情報をいただいたので、早速僕もですね、ファインマに行ったらポスターが貼ってたので、それがこちらですね。何件か回って、ほとんど自分の住んでる地域には貼ってましたね。ちなみにこれについて少し情報を調べたらですね、公式ページも発見したので、そちらを改めてピックアップします。で、まず7月1日からファミリーマートのアプリはファミペイに変わりますということで、まあ読んでいくと、ポイント1、さらに安くアプリの提示の割引やファミリーマート還元、ポイント2、たくさんもらえるお得なクーポンがいっぱい、ポイント3、もっと楽しく来店スタンプやミニゲームで毎日お買い物ハッピーに、ポイント4、簡単バーコード決済ファミペイ登場ということで、大きく4つ挙げてまして、まあちょっとしたエンタメ要素もあるので、まあ楽しく使えそうな気はしますよね。まあ僕も気軽コード決済を使ってて重要視してるのは、まあ使ってワクワクするというところを大事にしてるので、まあ少しファインペイは期待できそうな気はしますね。まあ次に終了するアプリ内サービスということで、まあ画像を見てもらったらわかるように、 T ポイント数の表示、 T マネー、残高表示、モバイル T カードについて終了するということになりますね。まあこれが変わってファインペイになるということになりますね。まああとお題にもあったファミマ T カードについてということなんですけども、今回終了するのはファミマ T カードの会員限定特典が終わるということになります。で、ファミマ T カードおよび T カード会員限定特典についてということで、まあ文面にもある通りですね、ファインペイ開始に伴い、下記ファミマ T カードおよび T カードの会員限定特典を終了させていただきます。なお、お持ちの T カードは引き続きご利用いただけますということですね。まあなので、完全に特典に関してはファインペイに移行するという流れになりそうですね。まあ今回説明した内容に関してはですね、念のため公式のリンクを下の概要欄に2つ載せておきますので、ぜひそちらもチェックしてみてください。ということで、今回の動画いかがだったでしょうか。ファインペイについての追加情報とファミマ T カード会員限定特典が終了するということについてお伝えしました。またですね、ファインペイについての情報はかなり少ないんですけども、これから情報が入り次第追加の情報として動画にしていきたいと思います。ということで、この動画がいいなと思ったらチャンネル登録、グッドボタン、あとツイッターもしますので、ツイッターのフォローなどしていただくと嬉しいです。ということで、本日はご視聴どうもありがとうございました。